先に食べちゃうよ。せっかく一緒に食べようと思って買ってきたのに。ケイお姉さん、このバカ熱いのに何やってるですか？姉さん、どうかしました？
ちゃん、何やってるの？はい？何ってその、ちょっと町までお買い物にですね。どうして出て行く時に行ってきますって一言言ってくれなかったの？それはその、ケお姉さんが気持ちよさそうに眠っていたものですから、起こすのも忍びないかと。じゃあ、なんで帰ってきた時にただいまって言ってくれなかったの？そうでしたよね。一つ屋根の下に暮らす者同士の挨拶ですよね。行ってきますとただいまは。了解しました。肝に銘じました。それじゃあただいまです、ケイお姉さん。私、つづらとその相棒の尾花は生活物資の調達任務を終え、無事に帰島しましたです。日が暮れる前にもう一仕事しておきますか。何かすることあるの？この家の居住性を劇的に引き上げるでしょう小悪魔のようなプロジェクトが目下資材搬入まで進行しているわけなのですよ。小悪魔のような？悪魔というほど大それたことはしませんので。それではお姉さん、快適な生活をお送りするために少々作業に従事してまいります。手伝おうか？そのままのんびりお休みください。専門知識が必要ですので。お姉さんは猫の手ですし。つまりは役立たずと。そんなことはないですよ。忙しい時にお借りしますよ。それじゃあおばな、向こう行こう。よし。
これはしばらく出しっぱなしにしておかないとダメですね。水道が復帰しました。これで川へ洗濯に出かける必要もなくなりましたよ。あー、もしかしてつづらちゃんが言ってたプロジェクトってこれ？まだまだ終わりじゃないですけどね。これは来ますね。降るかな？降りますよ。さてと、暗くなってきましたね。電気はこの通りつきましたけど、エアコンとかはないですから、この雨で過ごしやすい温度まで下がってくれるといいんですけどね。そうなってくれると雨様様なんだけど、雨漏りとかは大丈夫かな？どうでしょう。とりあえず今使ってる部屋は大丈夫のはずですけど。じゃあ一安心だね。にしてもつづらちゃんってすごい。よくこんなことできるよね。まあ、天才ですからこれぐらいは。だけど、電気つくようになってよかったよ。暗い部屋で、しかも雨なんて降ってたらなんだか落ち込むし。停電ですってば。電線が切れたりしてない限り、しばらくしたら復旧しますよ。雷落ちたの、かなり近いところじゃなかった？そうですね。
れ、お客さんのようですね。